このほど、ここ川崎市高津区に子どもの広場が誕生。早速、家族連れや子どもたちに利用されています。山の斜面を生かしたこの公園は、クヌギやナラなどの雑木林に覆われ、まさに自然の広場です。自然林を縫って散策を楽しむ家族連れ。丸太の柵と滑り台とお祭り広場の木の櫓。子どもたちは冒険心を十二分に味わっています。こちらは昨年開園した中原公園の冒険広場。自分たちのアンケートから生まれた吊り橋などで元気に遊ぶ子どもたち。川崎市内の子どもの広場は今春がいっぱい。